俊敏です。今ね、心斎橋というか難波というか、心斎橋ですねの飲み屋街にね泊まろうと思ってですね来ております。なんかホテルがねこんな感じでございます。パンケがいっぱい置いてあるようなホテルみたいでございます。もしね、心斎橋とか難波で打ち合わせとか飲み会とかある時にはね楽しいんじゃないかなと思って、今日は、泊まってみようと思っております。こんな感じのホテルでございます。それでは、ということで、正味、カウンターっていう漫画書いてきました。車好きなんでね、久々にまた読みたいなと思ってます。はい、514ということで入っていきたいと思います。趣味、おっ、おっ、はい、南のど真ん中で、コミック系のホテルでございますが、結構ちゃんとしてますね。新しいですし、すごいな。これシングルと言ってもダブルっすね。そんなお部屋でございました。机も広いし、これテレワークとかもできるんじゃないですかね。どうっすかね。椅子がね、こんな感じなのどうかと思いますが、ヘアドライヤーがあったり、よいしょ、なんかこうしますね。おしゃれですね、ライトというか時計というかという感じで、まあ緑茶があったり、お湯があったり、ポットがあったりします。テレビがあり、加湿があり、エントランスルーム、バスルームみたいな、どんな感じなんやろうね。あ、こんな感じですね。おお、まあまあ機能的といえば機能的。なんかこの辺に鏡がついてるのもちょっと機能的かもわかんないですね。はい。バスルームもバストイレ、まあ普通な感じでございます。過不足ないような感じでございます。はい、ちょっとねシャワーね、水量を切りたいとかいらっしゃると思うんですけど、どうかな、そんなきつくないって感じですね。でもあんまりトロトロでもないって感じでございます。最近この全部消毒済みとかって書いてあるんですね。大変ですね。こんな感じのホテルでございます。今日はちょっとね、のんびり漫画でも読みながら、明日ね、難波からちょっと徳島に行ってみようかなと思ってるんで、ホテル撮ってみましたという感じでございます。Sometimes I understand I'm making all the wrong demands in life. It never pays in the end. But still.
はい、ということで翌朝になっております。はい、でですね、漫画がねいっぱいあったんですけど、夜もね、遅めでチェックインしてですね、今朝の7時なので、朝もそんなゆっくりできなかったので、そんなに漫画読めなかったんですけど、もしね時間があればですね、いっぱい漫画読んでみたかったなっていう感じでございます。もし、大阪来られることがありましたらですね、泊まってみてもいいんじゃないかなと思います。それではまた違う動画でお会いしましょう。しおみんでした。さようなら。